どこ行って危ない危ない危ないな。いないと思ったね。はい、消毒。ねえこれさ、パパがさ、あ、そうだ、作ってんのと同じかも。すごいね。折ってるやつで。いいんですか？今オープンなんだ。あ、検温。パパ。何売ってるかな。これなんだ。三色デーラ。おやきみたいなやつかな。おやきみたいなやつ。ね、これくるみじゃん。うん。くるみだ。しいたけ。しいたけ。みんな。ピーマン。ここでかしちゃった。何これ、玉ねぎの葉っぱ？皮か。かわいい。つぼ押し。持ってんじゃん、パパ。家にあるよ。お、ビール。いい
値段するな。なんだジュースか甘酒。見て、チョーク売ってる。チョークって何？チョークって何？チョークみたいだな。絵描くやつ？うん、そう。黒板に絵描く。酒いっぱい売ってる。絵描く。本当に書いてあるよ。秩父ワイン。カリン駅。これ2階もあるじゃん。よし、下ろう。最近、見たことないだろ。見たこと。これ入ろう、パパ。あパあ、温泉。大滝温泉悠々館。かわいい、これ見て。ねえねえ。そうだよ。郵便あ、ちょっと。日帰り温泉入ります。悠々館600円、土日祝日700円、小学生300円、乳幼児100円。パパ、スタンプかわいい。あ、ここそうだ、スタンプやんないと。